コーチの高橋翔でありました。萩原修造の先生により創実工芸でコーチの実施会でした最大のものをこの工場が初めて出展出向されました。この高橋地方工場の建設を機に軍勢の場合に当たる出社により当時の全日本天道連盟の部長石田敦子先生から当時の石川玄内先生仙台総研萩田中平先生らに取り合わせていただく展示され、また多くの先生方の尽力により構造理由創立はようやく昭和51年発祥の地に流れ里帰りになります。以来35年この道場で市川萩田総研を中心に構造理由創立の復興を目指して祝電させていただいてまいりました。本日は長きにわたり私どもを支えご指導ご協力をくださいました財団法人奈良市高等振興会への感謝の示しとして国有に伝わる会話の35日代表的な方中央をご披露申し上げます。何卒ご覧くださいますようよろしくお願いいたします。えはじめに構造運用創設、電子組織、総員での基本経営、仕組みを行います。動き
以上で。以上で歌の演舞を終了いたします。続いて冒頭の演舞歌伴奏者割り合わせの方新地下ペオを演舞いたします。演舞者は第21世総計一夜純蔵美免許外で前田茂雄太田水隆江波信和小野浩二若林幹雄であります。
以上でお願いします。15本の演舞を終了します。明日7月1日発足の奈良市総合財団